くなった人の財産をもらうときにかかる税金、誰が払うの？それは、財産をもらった人ですねが払います。いつまでに申告するのは、亡くなってから10ヶ月ですね。600万円かけることの法定相続になります。200円いいとこついてますね。2000円です。はい。はい、ということで、またちょっと企画も考えたいと思います。